錆びついた車輪悲鳴を上げ僕らの体を運んでいく明け方の駅へとペダルを漕ぐ僕の背中寄りかかる君から伝わるもの確かなぬくもり線路沿いの上り坂でもうちょっとあと少し後ろから楽しそうな公園街はとても静かすぎて世界中に二人だけみたいだねと小さくこぼした同時に言葉をなくした坂を登り切った時迎えてくれた朝焼けがあまりに綺麗すぎて笑っただろうあの時僕の後ろ側で振り返ることができなかった僕は泣いてたから